で、車自体がありました。ラッピングしてて、1台は千葉ナンバーのレンタカーです。もう1台は山形ナンバーです。塩ナンバーです。誰か特殊な人が、あって、ラッピングしてあったと。令和を問いかにという言葉が山本さんの写真があって、もう1つは山野さん、候補者のがあったんですけども、まあお金があるかどうかはわかりませんけども、 40人ちょっとがですね、まあ足を止めて聞いていたんですけどね。その3時間ぐらい前に私は荒木千春さんのところに1時間もいました。中野の北口に足を止めて聞いてる人は1人もいませんでした。1時間のうちに3人の男の人が1人ずつですけど、なんかこうやってやりに来たら荒木さんが喜んで 山本太郎さんが、ね、まあ、やっぱりなんか予告なしで、そんな元気な出やると、まあでもそれでも400人って、すごい数だと思いますよ。とにかく普通に政治家が喋ってて、足を止めてくれないじゃない。普通の話なんで、僕も最初は、もう誰も止まってくれなかったんで、話してくれる人、本当嬉しかったの、いまだに覚えてるので、まあ普通に選挙運動で喋って、人が聞いてくれるだけでちょっと涙が出ることも、いまだにあるので、だから、山本太郎さんの場合は、もともとやっぱりそういうタレントから来ていらっしゃるから、まあ、人が止まるっていうことが当然だと思って、でまあそういう意味では、 まあでも40何人も足止めるって、やっぱり普通にすごいことなんですよね。それはすごいことだと思います。それが山野のようには結びつかない。まあ、その通りですね。まあ、だから、山本太郎さんだって、山本太郎が乱れで止まってっていうになると思ってて、だから僕はちょっと今日一番びっくりしてるのは、皆さんあまり取材されてる方、令和さん嫌いなんだなってこと、ちょっとびっくりしましたね。嫌いっていうか、基本的っていうか、ちょっと嫌いっていうか、頑張ってほしいんでしょうけどね。 ちょっとそこは、皆さんは元々はね、思いついたんですか。ゴリタちゃんももう自民党から、もうどこも取材して、自民党といつか金になるという答えを取ってます。写真を撮っておくと、写真を撮っておくといつか金になるという答えを取ってます。俺が写真撮ってるやつはお金になる。そうですか。まあ、荒木さんはちょっと本当厳しいと思いますからね。 中野はもう、まあね、しかも、それが中野を負担してるんですよ、南口に。だって、荒木さんが当選するめても、申し訳ないけど、ゼロに近いと思ってるので、あ、そうか、やっぱりね、立憲と自民と公明でしょ。公明の高倉松也もやりましたから。いや、それはさすがに。僕自身に、僕の時から、公明党の外政さんがわざわざ南口で山口さんと高倉がやってますからね。 その場合にね、荒木さんは、個人的には荒木さんにあれ3番に入ってほしいんですけどね。っていうのは、あんまり都民ファースト惨敗されるとうち、その、勧誘するメリットがなくなっちゃうんで、ただ、一方で本当に規制制度が嫌っていう人もいるので、そういう意味では、それなりに都民ファーストにも入るとは思ってはいるんですけどね。ちょっと荒木さん。選挙は、はっきり言って個人です。個人。あ、それは半分個人、半分のことです。 誰かになりたいけません。いやいや、半分はそれは違いますよ。半分は政党ですよ。だって、じゃあ、葛飾の米川大二郎さんなんて、前回5万票でトップ当選ですけど、じゃあ彼個人として素晴らしい政治家ですかって言ったら、僕は個人的に、いや、絶対違うって言い切れるんで、それは選挙は個人で言い切れるものではなくて、
まあ、個人半分、まあ、その時の政党の勢い半分ぐらいだとは思います。今度は平田お願いします。桜田の秘書でしたか。平田さんは、まあ、ね、まあ、やめても落ちてもまた11月に推薦があるから平田さんはでも結構厳しいんじゃないですか。うん、平田さんは結構、まあ、これは選挙の厳しい、平田さん厳しいんじゃないかなと思いますけどね。僕はちょっと葛飾で言ったら平田、自民党の平田さんはね、厳しいと思いますけど、まあ出てもすぐに11月に戻れるんで、まあ、むしろそれぐらいは、まあ、ちょっと葛飾だからそういう意味じゃ 特別なんですね、あそこね。葛飾でもそうです、はい。じゃあ、ランチタイムが15時で終わってしまうので、そろそろ締め切られちゃうので、そろそろよろしいでしょうか。ですか。はい、じゃあ、ありがとうございました。お疲れ様です。ありがとうございました。全くダメでしょ。毎日毎日毎日スポンサーのトークしよう。毎日行きます。何を訴えてるんですか。一緒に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 一緒